でも意外と忙しいってことなら、ふみこたんの荷物も邪魔か。どうする、俺持って帰ろっか。いや意外と暇なのですよ。ですので受け取っておきたいかと。ああ、それならふみこたんも喜ぶな。ありがたい限りです。さて光太郎さん、ついてに少し私の話に付き合っていただけませんか。 OK。 今回の首謀者はまだ分かりませんが、源之丞さんたちの調査で癖のようなものが見えてきました。癖？はい、犯罪であれ魔術であれ、ことをなす人間には必ず癖、画風のようなものがあります。今回の場合それがほぼ同じです。本質的には単独犯でしょう。相手の狙いは何なんだ。あなたです、光太郎さん。高幸さんたちの証言、お兄さんの失言、事件や大久保を中心に起きていることも源之丞さんの調査による統計で明らかになりました。そしてキーワードは絶望と後悔です。相手は光太郎さんの心を砕いてその隙につけ込むのではないかと。俺のゲートってそんなに大事なのか。太陽は自らの輝きを目にはできません。自らの輝き、それは自分では気づきにくいものなのです。そうだ、ミュンヒハウザンさんに私が以前愛用していた魔除けの鈴を預けてあります。それを持っていくと良いでしょう。必ず助けになるでしょうか。ありがとう。でもいいのかい。今の私には無用ですし、敵の狙いが光太郎さんである限り、あなたは重点的に守りを固めるべきです。わかった。じゃあ元気でな、キムさん。はい。光太郎さんも姑息祭で、皆さんによろしくお伝えください。そうはいかないわ。これで今夜だけで4匹目。毎晩のように街の邪気が濃くなっていく。いずれこの邪気は街を覆い尽くす。そうなったとき、私はどうなるの。邪気が溢れるたび、力が戻るのがわかる。戻りきれば、私は。さすがに疲れたな。ふみこたんのところで晩飯食ってたら、遅くなるのは分かってたんだけどな。うん、体だりーな。今日は早めに寝るか。お、月子？どうしたんだ？こんな夜中に。うん、ごめん、ちょっとね。
今からだって面会時間もうとっくに終わってるだろ。分かってる。だから内緒でね、病院の外で待ってるから。今日はおとなしく寝てろよ。あ、ダメ。ダメだダメだ。病院の人に迷惑かけられないし、万が一ってこともある。でも会いたいの、こう。気持ちはわかるけどさ、明日面会が始まったら会いに行くから、それで納得してくれないか。そっか。じゃあまた明日な。うん、また明日。でもお詫びのお土産忘れちゃダメよ。わかったわかった。じゃあな。おやすみ、こ。明日は月子んとこに行ってやらねえとな。ただいまー、おっさん。おっさん。調べ物しててそのままか。俺もこのままソファーで寝ちまおう。今日も光太郎さんと二人きりで、全然エゲレス語の勉強にならなかった。どうしてあんな好機を逃すの？触れ合う、抱きしめ合う、それを求めているのでしょ？まただ、また私の中から声がする。お前は一体何だというの？私はあなた、あなたの内なる真実の声。もういいでしょ？足しげく義妹のところを訪れ、あの魔女のまるでしもべのように振る舞う。久我光太郎はそういう男。遠慮していてどうするの？兵器としての自分を捨ててまで欲しかったのは彼のぬくもりではないの？お前ごとで私を惑わす。違う、お前など私ではない。しなやかな指に見惚れ、吐息がかかるたび胸を高鳴らせた。今日のあなたをもう忘れたとでも？それは違うの。違う。プールサイドで彼と過ごした時、とてもとても幸せだった。あなたが手を伸ばせば、あれは永遠になる。それは許されないこと。決して。許されるわ。彼が許してくれる。神なのだもの、あの人は。いいわ。せいぜい痩せ我慢を続けなさい。どうせもうすぐ私はあなたにとって変わる。漆黒の月が昇る夜が来るわ。光太郎さん、助けて。頭が痛え、体が重てえ。こんなの俺の体じゃねえ。夏だからって
事務所でそのまま寝るんじゃなかったぜ。バカは風邪をなんとやらってのは大嘘か。うよー、まさかサヨタン、これこのまま俺の額に。さっきのゴツッとしたのは洗面器の底か。熱の時には氷を額に乗せて体温を下げるとメイさんに教わったのです。だからって普通直接は乗せないだろう。冷やした手ぬぐいでもあればよかったのですが、あいにくと適当な布が。さすがに雑巾や服というわけにもいかず、メイさんに電話したら氷を使えばよいと伺ったものですから。ちゃんと寝てなきゃメイですよ。お兄ちゃん、また熱が上がっちゃいますよ。メイさん、電話で言われた通りにしたのですが、どうも違うみたいです。だから直接じゃねえんだってくそ、咳が。もしかして直接乗せちゃったの？ボムの枕に入れるとかそういうつもりだったのよ。おでこに貼る冷却剤買ってきたから、もう心配しないでね、さよ姉ちゃん。すいません、至らぬことばかりで。元気出してお姉ちゃん。お薬をお兄ちゃんに飲ませたいから、その前にお粥を作ってほしいの。はい、名誉挽回頑張ります。ちょっと待て、本当にお粥なんか作れるのか。あ、じゃあ頼むわ。材料は好きなだけ使ってくれ。心配してるのよ。さっきも孝太郎さんが倒れたってすごく心配してお電話してきたの。だから私も来たんだよ。だから怒らないであげてね。ああ、さよたんは頑張ってるよな。あの台所じゃ氷探すのも一苦労だったろうし、おかゆ作ってくれたらお礼言わないとな。お粥できましたよ、孝太郎さん。俺、バカだな。変な心配しすぎだったぜ。何か言いましたか？いや、なんでもないよ。ありがとな。じゃ、いただきます。ダメです、孝太郎さん。なんでだよ。熱があるんだから起き上がらないでください。私が食べさせて差し上げます。いいってば、そんなこと。ダメです。熱は人間を思うより消耗させます。無理をしてこじらせたら命に関わりますよ。ほら、口を開けてください。何やってるんだお前。何って、このまま口に入れたのでは熱すぎますから冷ましております。吐息で冷ますのが一番良いのですよ。はい、どうぞ。お
まい。本当ですか、光太郎さん。ああ、温度も塩加減もちょうどいいや。さすがに長い付き合いだな。俺の好みよく分かってくれてる。よかったです、名誉挽回ができて。お米は神々のくださりものです。戦うことしか知らない私でもどのように扱えばよいかは分かりますよ。本当に美味しそう。メイさんも食べますか。こういうものはたくさん作った方が美味しいし、まだたくさんおかわりありますよ。はいはい、よかったな、メイちゃん。うん、お兄ちゃんには苦いお薬を飲んでもらおうと思ったけど、お姉ちゃんのおかゆで元気が出たみたいだし、ちゃんと病院行こうね。そうだな、ここできっちり治さないと。さよたんのおかげだよ、ありがとうな。はい、あの、ありがとうございます。あり、昔から俺ってなんかいきなり体調崩す時があんだよ。そうですか。最近はそんなこと全然なかったんだけどな。そうですか。なあ、重いだろ、一人で歩けるって。何言ってるんですか、こんなにふらついているのに。なんでそんなに麦になってんだよ。なあ、やっぱり。私がしたくてしてることだからいいんです、いいんです。ああ、ありがとな。私の責任でもありますから。あのプールで会った方、元気な方でしたね。まるで子犬みたいでした。レイのことか。レイさんです。今まで周りにああいった方はいなくて、ちょっと気になったんです。見ての通り学校の後輩、昔から懐かれてるんだよな。学校ですか。今まで通う機会もありませんでしたから、よく知らないんです。私も行ってみたかったですね。行けるさ。え、そのうち行けばいいじゃん。俺でよければ一緒に行ってやるよ。よろしいのですか。うん、この風直したらな。すまねえ、待たせたな。どうでしたか、お医者様は。なんと、ああ、なんか夏バテじゃないかって。点滴打ったら嘘みたいに熱も引いちまった。